手づかみいつから始める？迷ってたらこれ作って。野菜スティック作っていくよ。手づかみ食べまだの人も多いよね。みんなが気になる始め時のサインを確認するよ。まずはこの5つをチェック。1、お座りが安定してきた。2、食べ物に興味津々。3、もぐもぐするようになった。4、口に物を運べる。5、月齢7、8ヶ月になった。初めての手づかみ食べは長さがあって持ちやすい野菜スティックがおすすめだよ。今回はベビーコンソメを加えて旨味をプラス。ただの野菜スティックよりも正直息子の食いつきが良くなったよ。注意してほしいことは本文に書いてよ。保存して作ってみてね。